オラビーレジェンド鍵谷、いっちょ飲んでみっかということでですね、皆さんついにやってまいりましたよ。こちらね、ビーレジェンドとドラゴンボールスーパーのコラボプロテインでございます。まあね、早速今回は、まあ、レビューの方ねやってみたいと思います。はい、じゃあまあ早速飲んでみましょう。まあ本当楽しみですね。まあこう映画がね、ドラゴンボールスーパーでブロリーね、12月14日から映画の方も公開されますので、そちらの方もぜひ皆さん、足を運んでみてください。ということで飲んでみましょう。よいしょ、よし。まあいつも通りね、 200cc にスプーン4杯でございます。はい、よし。ということでね、さあ行きますよ。まあシェイクはね、やっぱりね、ちょっといつもと違ってこれですかね。かーめーはーめーはーあれ、もういい、そういうのは。はい、ということでね、まあ今シェイクしてみました。泡立ちはね、まあ少しありますね、少し泡立ちありますけれども、まあこんな感じです。はい、ということで、あ、いい匂いしますね。さて、では早速飲んでみたいと思います。いただきます。うん、うまい。飲みやすい、さっぱりしてて、あのね、カメハメア風味はエナジードリンクイメージしてるんですけれども、あの飲みやすいです、さっぱりしてる。でまあ本当エナジードリンクなんで、どう言っていいのかな、まあ皆さんいろんなね市販されてるエナジードリンクありますけれども、それイメージしてもらったらいいんじゃないかなと思います。まあ、今これね200でシェイクしたんですけど、まあ、250とか300でシェイクしてもいいかもしれないですね。ちょっとまあとろみも若干ありますので、まあ、少し水分量多めっていうのも一ついいかなと思います。まあ、今回200でしましたけどね。はい、ということで、ビーレジェンドプロテインとですね、ドラゴンボールスーパーブロリーのね、コラボプロテインでございます。ぜひこの機会に皆さん飲んでみてください。非常に美味しく仕上がっておりますのでおすすめです。ということでぜひ皆さん、お試しください。動画の方よろしければグッドボタン、あとチャンネル登録の方もよろしくお願いします。ではまた皆さんお会いしましょう。さよなら。